チングプロ竹内の、ゴルフナレッジ、たくさんの方にダウンロードしていただきありがとうございました。ありがとうございました。まだダウンロードされてない方は、下の URL からダウンロードできますので、ぜひダウンロードしてください。それでは、本日は、竹内プロに寄せられたたくさんのお悩みを解決していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは本日のお悩みです。私はアプローチでどうしてもすくい打ちが治りません。何かいい練習ドリルがありましたらご紹介してください。それでは竹内プロよろしくお願いします。お願いします。皆さんこんばんは。本日もお悩みを解決していきたいと思います。本日のお悩みはアプローチで下からすくってしまい、ダフりトップが出てしまうという方のお悩みを解決していきたいと思います。まずアプローチのアドレスを以前もちょっと一度レッスンさせていただきましたが、今日もちょっとポイントだけ押さえて作っていきたいと思います。まず体重は左足体重で、歩幅は少し狭めで10ヤード20ヤード打つイメージでこう構えてください。映像で見るとくの字にこう体がなっているのが分かると思います。このような体勢を作るようにしてください。ここでアドレスはアプローチの場合はインパクトの形を作る、これがポイントです。この形を作ってこの位置に戻していく、手首の動きを使わないようにまずスイングするっていうのがポイントです。ここでこのアドレスでもどうしても作ってしまう、体重がこっちにバックスイング上げた時に右にかかってしまうっていう方のポイントとして、まずこのグリップを今日はプラスアルファで覚えていただきたい。練習方法といたしましては、クロスハンドでこのアドレスで持つ、クロスハンドにすることによって左腕の感覚が出しやすく、上からクラブを入れやすい感覚が身につきます。では一度このクロスハンドでボールを打ってみたいと思いますので、ご覧ください。このような形で、一度クロスハンドにしてアドレスの形を整えてアプローチの練習をするようにしてみてください。軌道がきれいに安定したボールが打てると思います。以上でレッスンを終わります。